やっぱりまだ来てないみたいね。早く来すぎちゃったかな。そうだね、酒場で時間を潰そうか。ううん、風も気持ちいいし、ここで待ってることにしましょう。川の流れを見てるだけでもなんか飽きない気がするし。うん、そうしようか。しかしルーアもようやく落ち着きを取り戻した感じよね。ダルモア市長が逮捕されて一時は大騒ぎになったけど。現職の市長の逮捕なんて前代未聞の出来事だからね。ロレントで言えばクラウス市長が捕まったのと同じことなわけだし。うわ、それは確かにショックすぎるかも。でもそう考えてみるとルーアンの人たちは冷静よね。驚いてはいたみたいだけどショックは受けてないみたい。まあルーアン市長は伝統的にダルモア家の当主が選ばれていたみたいだから、市長本人を慕っていたわけじゃなかったのかもしれないね。みんなから好かれているクラウス市長とは違うわけか。うん、自業自得とはいえちょっと哀れな気がするかも。来たみたいだよ。え？あ、ジーク。エステンさん、ヨシアさん。ごめんなさい、遅れてしまって。いや、僕たちもちょうど来たところだよ。もしかしてわざわざ走ってきたの？そんなに慌てることないのに。いえ、お見送りをするのに遅れるわけにはいきませんから。連絡をくださってどうもありがとうございました。もうクローゼってば。お礼を言うのはこっちだよ。ジークも見送りに来てくれてありがとう。それじゃあ早速出発するとしようか。うん、そうね。サイス地方に行くには南口から出ればいいんだっけ？はい、南の街道の先にあるエアレッテンの関所です。あそこからサイスへの街道に出ることができるんです。うん、了解。それじゃあレッツゴー。
やあ、あんたたちかい。あ、カルナさん。体の方はもう大丈夫ですか？ああ、もうこの通り。今日から早速仕事に復帰だよ。あんたたちにはいろいろと面倒をかけちまったのに、ろくに礼もできなくて悪いね。そんな。声優劇士になったらまたルーアンへおいで。待ってるからね。これからツァイス地方へ向かうのかい？黒いオーブメントの手がかりがツァイスにあるといいね。君たちが声優劇士になって僕たちに楽させてくれるのを待っているからね。
Thank you.
エステル、ヨシュア、わざわざ会いに来てくれたの？この短い間にいいことも悪いことも本当にたくさんあったわね。あなたたちに会えたことはもちろんいいことよ。とにかく最終的には全ていい方に落ち着いたんだから、マイツアイスに行っても頑張ってね。ヨシュアたちじゃないか。読んだぜ、リベル通信。あのダルモア市長が黒幕だったとはな。あんな悪事を企みながら何食わぬ顔で学園祭に来て寄付金を置いていったってわけだ。しかもその後でまた院長先生を襲わせるなんて。少年の奥底から腐ってやがるぜ。エステル君にヨシュア君、ダルモア市長とは長年付き合いがあっただけに、彼の行いは許されるべきではなく、また許す者も決していないだろう。彼が道を誤ったことを自ら悔いるように祈っているよ。
ポーリーが鬼だとスリルがないんだよな。よいしょよいしょ。今日のおやつはなんだろうな。横に先生がいてくれるとやっぱりホッとするわ。でも私たちもいつかは自立しなきゃね。そしてみんなで先生に恩返しをするのよ。あら、エステルさんたち、その格好はもしかして。うん、実はサイスへ向かうことになったの。まあ、そうでしたか。皆さんには本当にいろいろとお世話になりました。大したお礼もできずにとても心苦しいのですが。いいってば、そんなもの。この子たちの笑顔を見てるだけで頑張った甲斐があったって思えちゃうもん。エステルさん、サイスへ行っても元気に頑張ってくださいね。ありがとうございます。先生たちもどうかお元気で。はい、みんな本当にありがとうございました。なんだってあんなに怒られなきゃなんねんだ。おまけにくんの姉ちゃんにも痛い目に遭わされるしや。俺
女難の層でも出てるのかな。俺たち市長に操られてとんでもないことしたみたいだな。よりによってあの市長に。カッコつかないぜ。気がついたら軍の飛行船の中に捕まってたんだ。俺たちが何をしたか、青と白の軍服を着た姉ちゃんが。